秋の岐阜&名古屋の旅第2弾。前回のんき屋で隣のおじさんに教えてもらった土手の品川に豚イカが串カツを食べに行くことに。串カツ味噌つけますか。浜名湖に来ています。1本目1個食っちゃったけど、次こだま屋食堂というところになぜかやってきました。こっちもこだま屋食堂です。中華そば、なんだろうね、中華そば、団子カツ丼、その他物々のこだま屋食堂というところに行ってみます。中華そば、こだま屋食堂、これが素晴らしいね。串カツ、みたらし、五平餅、田楽、おでん、広東煮、なんて素晴らしい。串カツはいろんな種類はありませんかね。一本切りの串カツが90円ですかね。みたらしは70円。ちっちゃいきしめんにお二つは。すでに本日団子二串目ということで、きしめんを食っています。きしめんを食っています。きしめんを食っています。満面の笑顔、満面の笑顔。もうビールを飲んでやがる、ビールを飲んでやがる。運転しないと思って、運転しないと思ってビールを飲んでやがる。カツカツ聞きます。その前に団子がもうすでに2本目なんだよね今日ね。もちもちしてるわ。今回串カツ1本目です。うまい、梅田コーヒーというところにいます。なかなか雲がすごいんですけれども、え、あれ、なんか今、あれ、乳石ビンビン焼き、俺のビンビン焼きですよ。この名前だったの、ビンビン焼きですよ。東尋坊の方が派手で全然わかんなくて、よくわかんないんですけど、板取スイス村、違うやろっていうところに来ています。ちょっと違うと思われます。実際にはこれ何やった、寝道、ね、寝道神社、寝道、どっちや、寝道神社か寝道神社。岐阜県芥見面どころ相模。
今はですね、のんき屋さんの元祖と言われている土手の品川というお店に来て、開店10分前、開店するのを待っている状態でございます。こういうお店です、こういうお店です。おでんをね、2種類と、あと土手2本。そんなによく食べたの。土手の品川というお店を後にします。なかなか短時間勝負の短時間勝負のお店ということで、ね、稀に見る時間の短さ、ね、20分ぐらいは行った。25分だね。いや、いないいないいない、25分いない。だって缶に入れなかったから20分弱ですね。ですね、20分勝負のお店でも入って入って、まあ、いろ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 、あとは、まあ、ラジオで言いますけど結構文句言う。結構何本目ですか。お、焼きたて、焼きたて、柔らか、柔らかすぎてうまい、うん、よかった。1年ぶりだった、うん、なんだ名古屋はって感じですね。名古屋すごいぞ、ね、はい、難しいな。この店に入るハロウィーンの行列がこっちにこう並んでいて、あっちの通りに曲がったところからあっちにも並んでいる。現在ホテルにて夜中の1時28分ですが、ずっと表はこんな感じです。これがハロウィーンのせいなのか、土曜日だからこうなのか分かりませんけど、日本語はほぼ聞こえません。朝7時です。まだ、
外国の方たちが立ったまま何かをしゃべっております。コメダです。コメダ。そして太陽を撮ります。太陽ちっちゃいね、おお、来た、降りてきた。コメダ、ここがコメダです。写真撮ってるなって、写真が撮り終わったよ。撮っていいよ。食べすげえうめえ。なんか喜んでるよ。美味しいぞ。何を頼んだ。豆腐ステーキ。あ、なるほど。言ってください、ちゃんとね。言ってください。こっちは手羽先。先じゃない。元。手羽元。うん。元でございます。美味しいです。これちょっと醤油もね、味がついてるけど、さらに美味しい。美味しいよ。これにちょっと醤油を振ってあるんだね、もともとね。美味しいよね。山芋。美味しいよ。醤油。醤油って。豆腐を砕いて山芋を。焼いたものかな。他の店をジュスらないように。うまい。焼きそばちょっともう混ぜてしまって。で、おっさん食うわ。はい。食うわ。うまい。これがチューブの焼きそば。チューブ？中部地方の。中部地方の前田さんとか違うのね。はい、で、じゃあこっちのお好み行ってみよう。いきなり行った。これも中部の。わあ、懐かしいね。懐かしいけど、焼きそばがすごいね。神郷というところのみたらし団子です。何の感想もない。普通東京よりは美味しい。
沼津市場というところに来ています。沼津市場というところの月曜の昼過ぎなのですが、意外と結構ですね、意外とお店も開いていて、食堂を探しているという最中でございます。こういうところはもう開いてないっぽい。あっちが海ですね。一本裏に入ってきたらこんな感じで、一応寿司屋系がいっぱいあって、お魚屋さんがなかなか良さげな、誰だあの左の頭は、こんな感じのいい感じ。こんな感じ。エビがいる。エビが、巨大なエビがいる。動くな。ハンペンを振ってます。なんか太な半額募集用意。市場的な時間は終わった、3時過ぎてしまった時間帯でございます。そしてこちら側が海かと思われますが、怪しい男性が何か階段を登ってきます。そしてこれが海ですね。どれ富士山にする。ない富士山ない富士山ない